諏訪子殿がご到着されたぞ。よいしょっと、久しぶりのアレキパだな。諏訪子殿、マリサ様はここから北にある農業エリアにいます。うんうん、ありがとう。じゃあ早速行くぞ。お前たち、果樹園の近くに酒造場を建て直すぞ。果樹園のそばに酒造場を建築すると、酒造場の生産性が向上するからですよね。研究で 15% アップするんだ。これでビールとシードルの生産量が増えます。そういえば、先ほど諏訪子さんが到着したようです。みんな、久しぶり。お、久しぶりの諏訪子だな。諏訪子さん、お久しぶりです。今回も輸出の喧嘩。今回はちょっと違うんだ。なんだか困っているようだな。実は本土の開拓地で市民暴動が発生したの。大丈夫なんですか？それで石材、鉄、ウールを緊急で支援してもらいたいの。もちろんだ、すぐに用意しよう。それと治安維持のために、マリサ隊の誰か協力してほしいの。なるほど。期間は半年間くらいだよ。隊長、どうしましょう。フランは一人にすると危険すぎるので論外だな。そんな、隊長、私が行きましょうか。いや、明暗があるぞ。嫌な予感しかしません。もち太郎、お前が行け。来るな。お互い拒否してて草。キャハハ。若者、お前たちに拒否権などない。諏訪子よ、もち太郎を連れてすぐに出港するのだ。ハゲと一緒に船に乗りたくないの。こっちだって毒舌ガエルと一緒に行きたくないですよ。なんだと？喧嘩しないでください。隊長、やっぱりやめた方がいいのでは。うるさい、すぐに出港しないともっとひどいことをするぞ。しかし。フラン、報酬としてお菓子をあげるので、すぐに二人を船に連行するのだ。任せろ、来い。うわぁ。なんとか出港したな。隊長、ものすごく心配なんですけど。絶対船で喧嘩ばかりしてますよ。これで諏訪子のハゲ嫌いが克服されるかもしれん。次会う時が楽しみだな。もち太郎がどうなってるかも楽しみだぞ。最高だな。いや、やってることは最低です。とにかく町の開拓を進めましょう。その前に一つ嬉しい知らせがあるぞ。なんでしょう。ついにアレキパの総人口が300人を突破した。やったー、ついに300人だ。いつの間にそんなに増えたんですか。どうやら夏の期間に移民がたくさんやってきたようです。非常にありがたいことだ。では労働者も増えたことなので、心置きなく開拓を進められますね。今回は鉱物資源の輸出を増やすため、鉄鉱山と炭鉱を建築していくぞ。アレキパの主力商品だな。港になって輸出できる量が増えたので、どんどん鉱物資源を採掘しましょう。採掘量を増やしてもまだまだ余裕があります。次に住宅を建築するぞ。一部の住民がシェルターに住んでいるようだからな。それだと幸福度が低下してしまいますね。よっしゃ、石造りの住宅を建築しまくるぞ。隊長、残念ですが資金がなくなったようです。いくらあっても足りんな。今は秋なので、冬になったら開拓を再開しましょう。お前たち、それまで我々も採掘を手伝うぞ。霊夢、ようやく農業エリアにも雑貨店ができたな。はい、この場所も人が増えてきたので、そこそこの収益になりそうですよ。それと前回建築した陶工の作業場だけど、おっちゃんが陶器を生産してたぞ。贅沢品も少しずつ増えてきましたね。嬉しいぞ。そんなことより、個人的にはロアケさんが心配です。もち太郎なら大丈夫だ。ストレスを感じても抜ける髪の毛がないからな。そういう問題ではないと思いますよ。お前たち、前回橋を架けた西側のエリアだが、あと10人ほど労働者が増えたら開拓しようと思っている。現在は道を敷いたくらいですよね。倉庫も建築してるぞ。事前準備だけ進めているんですか。先にやりたいことがあるのだが、まずはこの在庫状況を見てくれ。お肉の在庫がないじゃん。まさかフランさん。フランは関係ないぞ。人口が増えた影響でお肉の消費が激しいだけですよ。その通りだ。お肉を安定供給するために、豚の牧場を建築するぞ。豚ちゃん来たー。興奮しないでください。建築場所は生産性が向上するファームセンターの近くですかね。ああ、農業エリアに建築していくぞ。やっこい、豚肉が楽しみでしょうがないぞ。まあ食べられるのは少し先になりますけどね。肉不足についてはひとまずこれで様子を見るか。そうしましょう。労働者に余裕もないので、また次の季節まで待機だな。資金には余裕があるんですけどね。それなら研究を進めていきましょう。そうだな。隊長、西側にはクマちゃんがいるみたいだぞ。
あ、本当ですね。ふっふ、安全のため買ってもいいか。お前は熊肉を食べたいだけだろうが。間違いないです。やはは、バレたか？なんでバレないと思ったんですか？かわいいな。後でフランと遊ぶぞ。フランちゃんは豚好きなんだね。大好きだぞ。丸焼きにすると美味しいんだ。やっぱり食べたいのか。おい、ちゃんと育つまで勝手に食べるなよ。豚さんは貴重ですからね。ふ、任せなさい。隊長、労働者も増えたので開拓をそろそろ再開しましょう。現在人口は324人です。これならいけるぞ。うむ、西側エリアの開拓を開始しようではないか。それで西側はどうするんだ。この場所は贅沢品の生産地にしようと思っている。へぇ、贅沢品ですか。具体的には、花、ろうそく、タバコ、ブランデーなどになる。いろいろありますね。まずは住宅を建築し、その後に花とタバコの栽培から開始するぞ。確か花とタバコはそのまま贅沢品として提供できますよね。手間がかからないので助かります。他の贅沢品は加工が必要だよな。うむ、まずは簡単な贅沢品から手をつけていく。少しずつ広げていきましょう。マリサ様、モチタロウ殿が帰還されました。お、ついに帰還したか。よっしゃ、出迎えるぞ。はぁ、ようやくアレッパに戻ってきた。諏訪湖さんの相手をするのは大変だったな。モチタロウ、無事だったか。大丈夫でしたか。ちょっとハゲがひどくなったな。いや、もともとスキンヘッドですから。ですよね。任務中は諏訪湖さんも一緒にいたのですが、殴られたり罵倒されたり地獄でした。そうか、お疲れ様でした。ちょっとは諏訪湖ちゃんと仲良くなったのか。最後の方は少しだけマシになりました。それは良かったです。そう、諏訪湖さんのハゲ嫌いの理由がわかりましたよ。そうなのか。理由は何だったんでしょう。どうやら隊長と過ごした学生時代に原因があったようです。ということは、王立士官学校時代ですか。これは気になりますね。当時諏訪湖さんは1年生で、非常に真面目な学生だったようです。それである日、授業が終わり帰宅しようとした時に事件が起きました。事件ですか。突如ハゲた男性グループ3名に囲まれ、そのまま拉致されたようです。拉致だと。薄暗い密室に監禁され、10時間ほど拷問を受けたようです。拷問とはひどい。足裏を長時間こちょこちょする拷問だったようです。隊長、笑うとは失礼ですよ。足裏こちょこちょは地獄だぞ。夜明けさん、最終的には解放されたんですよね。はい、どうやら人違いだったようでして、謝罪された後に解放されたようです。最低です。人違いで拷問されるとは。ふざけてるぞ。どうやらその事件がきっかけで、ハゲを憎むようになったようです。なるほどね。これはハゲを憎む気持ちもわかります。トラウマになったんでしょう。私も話を聞いて、自分自身のハゲを後悔しました。お前たち、諏訪湖の件はここまでにして、そろそろ開拓を進めていくぞ。でも西側エリアの建築が完成するまでは何もできないですよね。これは来月まで待機だな。それまではいつも通り鉱物資源の輸出に専念しましょう。鉱物資源の輸出量はまだまだ足りない。我々も手伝うぞ。はい。隊長報告です。贅沢品生産エリアの建築が全て終わりました。お花とタバコの栽培を開始したぞ。よし、これならなんとか今年の収穫に間に合いそうだな。現在農民と労働者の贅沢品の在庫がないので、幸福度改善に一役買ってくれそうです。まだ贅沢品の生産を増やしますか。うむ、養蜂場を建築しようと思っているぞ。お、蜂蜜と蜜蝋が生産できるな。蜂蜜は食用、蜜蝋はろうそくの材料ですね。今後ろうそくの生産を開始する予定なので、今のうちに準備しておこうと思ってな。それは名案ですね。隊長、養蜂場は果樹園の近くだと生産性が向上するようです。安心しろ、今後目の前をプラム果樹園にするつもりだ。プラムはブランデーの原料ですよね。ブランデーも贅沢品って言ってたよな。さすがは隊長、すべて計画通りですか。ふ、私に任せておきなさい。任務に真剣に取り組んでくれれば、これほど頼りになる方はいません。お前たち、次はそろそろアレキパ初の学校の建築をしようと思う。おお、ついに学校ですか。そうなると研究が必要になってくるよな。この教会と学校を研究する必要がある。これはかなりの資金と時間が必要ですね。しかし、学校は必須の施設なので早い方がいいですよ。子供たちに教育を受けさせてあげましょう。それにフランにも学校に通ってもらう必要があるからな。絶対に嫌です。号泣してて草。よほど嫌なんでしょうね。
バカ者、お前は大して仕事していないだろうが、それなら学校で勉強した方が自分のためになる。勉強して損はないですよ。いやだ、勉強アレルギーなんだぞ。そんなアレルギーありません。もし行かないようなら一日一食にするからな。そんなフランさん、頑張ってください。学校の完成が楽しみだな。フランの地獄が始まるぞ。果たして無事に卒業できるのでしょうか。隊長、お花の収穫が無事間に合いましたね。これならタバコも大丈夫そうですよ。住民たちもきっと喜んでくれるだろう。隊長のおかげで幸福度も高く、開拓は非常に順調です。とはいえ、まだまだアレッパは発展途上だ。油断せず着実に開拓していくぞ。ぎょい。おい、学校の研究が終わったみたいだぞ。隊長、早速建築を開始しましょう。ああ、ただその前にろうそく店の建築から始める。ろうそく店なのか。学校の維持にろうそくが必要だからですよ。養蜂場の完成により、必要な材料はすべてクリアしています。ウールだけ生産量が心配なので、どこかのタイミングで羊牧場を増やしておくか。そうしましょう。よし、次は本題の学校を建築するぞ。今表示されている場所だな。森林エリアの端でちょうどあっちになってます。ここなら十分なスペースがありますよ。それでは建築するぞ。あとは完成を待つだけです。すぐに完成すると思うので少し待ちますか。あ、嫌だな、また試験を受けないといけないじゃん。大丈夫ですよ、フランさんが本気を出せば合格できますから。ふう、それにしても今回で街が大きく発展したな。特に贅沢品生産エリアを開拓できたのは大きいです。これで人口増加に伴う贅沢品の需要を満たすことができますよ。もし余ったら輸出して資金にするんだ。人口も次の目標は500人ですかね。うむ、そこまで行けば立派な街だな。やはは、でも500人なんて通過点だぞ。ふ、確かにな。あ、隊長、学校が完成しますよ。おお、これが学校か。明日から子供たちに教育を受けさせましょう。未来のアレッパを支える大事な人材ですからね。この街の発展には欠かせません。フランよ、子供に負けるなよ。こうなったら覚悟を決めて勉強するぞ。学校を卒業するんだ。